MotoGP、第10戦、アメリカ、インディアナポリスグランプリ。注目は、ここまで全戦9連勝を達成している、マルク・マルケスに注目。今季8度目のポールポジションを獲得、絶好調ですね。決勝スタート、1ラップ目で、4番手に後退したが、11ラップ目にトップに飛び出すと、ペースアップして、ライバルを引き離し、そのまま、チェッカー。1970年に、ジャコモ・アゴスチーニが記録した開幕から10連勝に、並んだ、すげー。1964年に、マルク・エイルウッドが樹立した史上最年少の、10連勝を更新した。このチャンネルは、F1、モータースポーツの、情報を、中心に配信しています。チャンネル登録、よろしかったらお願いします。を引き離し、そのまま、チェッカー。1970年に、ジャコモ・アゴスチーニが記録した開幕から10連勝に、並んだ、すげー。1964年に、マルク・エイルウッドが樹立したMotoGP、第10戦、アメリカ、インディアナポリスグランプリ。注目は、ここまで全戦9連勝を達成している、マルク・マルケスに注目。今季8度目のポールポジションを獲得、絶好調ですね。決勝スタート、1ラップ目で、4番手に後退したが、11ラップ目にトップに飛び出すと、ペースアップして、ライバル